めましてこんにちは。もしかしたら爆弾の作り方探してここにやってきた。だけどそんな物騒なものの作り方知らないさ。それより暇つぶしがてら俺のラップ聞いてくれないか。お題はただ損はさせないさ。へいよ、そこのあなたテロリストになりたい。何を企みこんな激ヤバワードをサーチ。ただの興味本位、それともマジでガチ本気。爆弾作ってこのクソな世の中吹っ飛ばしたい。世間に対する恨みつらみ怒り憎しみ爆発寸前回。 OK ならば一つ提案したい。その手に持つ爆弾持ち帰よう。マイクとペンクソ誰を爆破する手段。ヒップホップが実現するレボリューション。怒り苦しみはエネルギー振り上げる拳下ろし。その手にマイク持ち行き場のない魂の叫びすべて刻もうこの一文字に。打ち切れる材料ならこの世にてんこ盛り。努力しても報われないことの方がはるかに多い。生きることそのものが苦しみなんてお釈迦様が言ってる時点で救われない。幅を利かせるのは詐欺まがいのやつら。やつらの代わりにババを生かされみんなひどいざまさ。感情をぶつける場所も言葉も失った日本。行き着く先は精神病院。みんな面倒くさいから他人には無関心。空っぽの心に吹き抜ける言葉は自己責任。もがく人を負け組と言って見下す目線。弱者が非難される傲慢。そいつらに向けて投げ込む爆弾。追い詰められて袋小路。そこで一つ提案したい。その手に持つ爆弾持ち帰よう。マイクとペンクソ誰を爆破する手段。ヒップホップが実現するレボリューション。怒り苦しみはエネルギー振り上げる拳下ろし。その手にマイク持ち行き場のない魂の叫びすべて刻もうこの一文字に。マジでぶっ飛ばしたら刑務所行き。20年くらいの懲役下手すりゃ死刑。無所の生活はしんどい冷暖房なし。夏は暑くて冬は寒い。毎日臭くて冷めたまずい飯。年中エロ本見つめてオナニー。一切自由はない人殺したい。根を上げる日々ボケどもをぶちかまし。懲役くらい出てくる頃には腰もあそこもヨボヨボの年寄り。頭も心もねじくり返った奴らのために人生台無し。受け取るものは刑務所暮らし。どう考えても割に合わない。茶場に出ても刺される後ろ指。一生食い込む罪の鎖。一発逆転健康一滴。だから一つ提案したい。その手に持つ爆弾持ち帰よう。マイクとペンクソ誰を爆破する手段。ヒップホップが実現するレボリューション。怒り苦しみはエネルギー振り上げる拳下ろし。その手にマイク持ち行き場のない魂の叫びすべて刻もうこの一文字に。器はでかいこの世界。悪もギャングもインテリもノンポリもアーティストもテロリストもみんな友達。ゴメズは自閉症の引きこもり。トゥパックは警察と銃撃。JG はニューヨークでコカイン売りさばき。エミネムは超貧乏育ち。ビッグジョーは刑務所でラップ作り。レイジはロスの警察とマジでやり合い。アイスキューブが喧嘩売った相手は FBI。シュプレーム NTM はポリをギャングと名指しで批判し訴えられて食らった実刑。誰にもこびない誰のケツの穴も舐めない。舐めたやつにはカウンターパンチ。リリック書いたノートがハラハラ時計。ネットに流せば無差別爆撃。背負うものが重いほどヘビーに効くラップ。めちゃくちゃにぶっ飛ばした方がクール。ペンは剣より強し。だから一つ提案したい。その手に持つ爆弾持ち帰よう。マイクとペンクソ誰を爆破する手段。ヒップホップが実現するレボリューション。怒り苦しみはエネルギー振り上げる拳下ろし。その手にマイク持ち行き場のない魂の叫びすべて刻もうこの一文字に。